なんか銀だこのドライブスルーがありました初めて見た。ということでね、今ドライブスルーをちょっと並んでるんですけど、栃木に銀てか、そもそも銀だこがこうやって店舗であることが初めて見た日本語が相変わらず下手だね、俺は。はい、止まります。並んでるのでね、止まりましたよ。これ、これよ。目に止まった瞬間にもう食いたくなった。たい焼き、ねえ、焼きそばとか売ってるんだけど、今日は夜もね、夜は久しぶりにあの足利のトランポリンパークに行きたいと思ってるので、足利に向かってる途中で見つけてしまったので、ちょっと今日ね、一緒に空中技を練習するレスラーの方がいるので、その方に向かってってあげるか。さあドライブスルーですよ。うわ、ネギマヨだって。やばくないこれ。もう運転しちゃってるんで、ちょっとこう手の動画は撮れないんでね、なんかちょっとインターネットで調べたやつこれ載せときます。メニュー、俺より先に皆さんのが今見てるから俺まだボード見てないから。8個入り、でネギだこの8個入り、卵のせ焼きそばをね、せ焼きそばをね、せ焼きそばをお願いします。はい、ありがとうございます。はい、めっちゃ噛んだんだけどネギだこと高焼きでございます、はい。美味しく召し上がりますようにって言われました。これは美味しいわ、絶対確定ですね。というわけで足利に向かいましょう。なんか思った以上に並んで遅刻しないか心配はい、ということで足利到着しました。筑西からめっちゃぐるっと回ってきて、はい、多分100キロぐらい運転 してますけどお疲れ様です。これもうね、あのリル・クラーケン選手で多分画像入ってると思うんですけどこれ、ね、入ってないで公開されてたら本当に切れます、あの切れますからバチ切れですから、バチ切れなんで。ということでね、今日ね、あの小山行ったら、はい、ドライブスルーの銀だこがあって、ほう、そこで見た瞬間にもう入っちゃったんですけど、今の時代あれなんですね、銀だこにもドライブスルー使うんですね。なんか店の名前が、うん、築地銀だこ、うん、小山ドライブスルー店っていう。え、ドライブスルー専門なんですか？いや、そんなことないんですけど、うん、店の名前にドライブスルーが入っちゃってるっていう、すごいところあって、珍しい。重いんですけど、はい、ちょっと待って、リルさんが、うん、あの大好物のなんかあのおむそばがあったんでちょっと買ってきました。あ、おむそばの方を買ってきてくれおむそ、いや、あのこっちにもあるんですけど、はい、たこ焼きも、はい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 、あのなんかおむそば食ってるイメージあったんでありましたね、ありましたね、ありましたね、はい、おむそば食いまくってる回とかありましたね、はい、ちょっとありがとうございます。今から、はい、一緒に練習するんですけど、まあまあ時間はないんですけど、まあまあ時間ないけど、あの食えなかったらおむそば持って帰ってくださいじゃあおむそば最初からちょっと持ってくる前提でちょっと置いときますね。たこ焼きの紹介だけできればいい。ありがとうございます。ちょっと冷めちゃったけど、ネギだこと、はいはいはい、
普通のたこ焼きっすね。かつお節だから1枚ぐらい落としました。いやいや隙間からちゃんと食べてください。いただきます。何も食ってないですよ。朝から朝ごしすぎて、ええ、普通だったらここ来るの大体昼ぐらいなんですけど、うん、5時ぐらいにしてもらってね、はいはい、そのまま練習もいけるかなと思ってまあでもなんか土地感があんまり足利とか佐野とかになるとないので、はい、あもう全然小山とかから40分ぐらいでドアついちゃうんです。はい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 、うん、ちょうど1時間飛んで、うん、最近どうすか。最近どう。ビルクラーケンとか喋、はい、り方とか普通に変わってないですけど。めっちゃ普通の人なんですよ。めっちゃ普通。いやもうね。リング上がると違いますか。リング上がると違うから。そうもうプライベートまでそこまで気を張っていられないっていう。確かに。そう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 。うわバカみたいにこうした。お銀だことか行きます、うん、もしかしたら、はい、銀だこ初めてかもしれない。人生ですか。人生で銀だこ初めてかも。最悪最悪最悪出来たて食ってほしかった。一番最初の銀だこはいやマジうまいっすか。マジでそんな美味しいんだ。うまいっすよ。ちょっと冷めてますからね多分、はい、銀だこじゃなくて普通のタコです、うん、普通のタコ。いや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 、これ美味しそうですよ、はい、でも。今日なぜ銀だこをチョイスをしたかってことですよ。まあ、なんとなく、はい、なんとなく分かってるんですよ。分かってて、あえて触れないっていう、そう、こいついじってきやがったっていうのは、分かってるけど、あえて触れないっていう。ささやかな抵抗してたんで。ささやかな抵抗してました。タコじゃないから。タコじゃない。イカだから。イカか。私、そう、共食いにはならない。銀イカ。銀イカってお店があったら紹介してもらってください。行きましょう行きましょう。いただきます。はい。このネギダコがね、俺も大好物なんですよ。へえ。いただきます。サクサク感がなんか。消えてますか。いや、ありますもん。サクサク感ありますよ。この。なんこれですよ。うんうんうん最高。あ、銀だこ美味しいですね。美味しいですよ。うん、カリッとしてて。ネギ好きですか。ネギ好きです。ちょっとこっちも食ってみてください。あ、いただいていいですか。うん、たっぷりいっちゃってもらって。はい、ちょっといただきます。うん、いただきます。うん、美味しい。やばくないですか。うん、出来たてだと思ってやばいんですよ。ただの食べてる動画レビューとかじゃない、うん、食レポとかじゃないですから、まあまあまあ、そんなものはできない。そんなものは我々にはできない。でこれを見た大野さんがコメントで、うん、俺だけ仲間外れにすっかんなって絶対書いてきますから。絶対書いてくる。そう、うん、あのね、この前もちょっとなんか拗ねてましたからね。拗ねてた。そう拗ねてた。あのね、一緒にラーメン撮ってる写真を送ったら、はいはい、誘ってくれないんだもんなって。俺だけ仲間外れて、可愛い絵文字使って。うまい、うまい、本当にうまいっていうだけのレビュー動画。今日常動画なんで僕は。うんうん、Vlog ってやつですよね。 Vlog? そうですね。 Vlog 俺はもう知らないんですけど。僕もあんまり知らないです。、うん、や
ありますちょっと食レポ。食レポ、うん、もちろんあなたです。僕はやらないです。なんでですか。僕は絶対やらないです。なんですか。ほらあなたのチャンネルですから。じゃあ、そうそうそう、僕はもう適当に。適当に。オッケーです。愛の手入れてください。愛の手入れます。じゃあもう残り1個ですけど、もう一番最初に食べるぐらいの勢いで。お。お。じゃあ食レポしたいと思います。というわけでね、今日ね、銀だこ買ってきたんですよ。おお。これ、見てこれ見て、一つしか入ってないですけど見えないようにしてるんだこれ、傾けられないっていう言い訳で見えないようにしてるんだから、はい、すいません、ね、このね、熱々のね、この小焼き銀だこの方食っていきたいと思います。銀だこのこれね、ネギでした。ネギですね。ネギをたっぷりつけて。銀だこのね、ネギだこっていうメニューでね。はいはい。僕めっちゃ大好物なんですけど。はい。もう終わりだよ。いただきます。いや、食べさせて。食べさせて。もう終わりだよ、これ。ネギのね、お、はい、ネギの、うん、はい、はい、終了です。あんだけ熱々のとか言ってて一口も熱がる素振りも忘れてましたけどごちそうさまです。このぐらいがいいんですよ。無理ですよ、うん、テレビマンにはなれない。